お疲れちゃんです。ラットです。ということで今回もね、暮らしロイヤルやっていくんですけども、今日はね、こちらの、スケラフリーズミラーというね、ちょっと変わったデッキを使っていきたいなと思います。まあこれ、グラチャレのね、12勝で2人かな、多分2人、まあ1回ずつ多分してたぐらいで、まあそんな多くは使われてないんですけど、まあ12勝できる、ぐらいの、ね、強さはあるということで、さっき何回か使ったんですけど、ちょっとペッカばっかでしたね。ペッカのに対しての、まあ、陸受けっていうものが、まあ、見て、わかる通り、あんまないんですけど、あんまないんで、だからこそ、あれですね、オーブンのファイスピとか、なんかそういうので、結構ペッカをね、真ん中の、まあ、一個上にオーブン置いて、まあ、ペッカを釣りつつ、みたいな感じで、結構ね、ペッカ受けがね、オーブンのファイスピでやらないときついかなという印象はありましたので、もしね、まあ、このデッキ使った際にペッカと当たった場合は、しっかりね、オーブンでペッカ受けるよう頑張ってください。で、公園にバリキリ当てて、ペッカをバリキリ、あ、じゃあゴブリンに、さらに当てるって感じですね。よいしょ。これ相手はね、コウモリスケのマジックアーチャーということは、あれですね、最近流行りの高回転ウォールブレーカーですね。これ、マルチでもめちゃくちゃいるんですよ、これ。こればっかっていうぐらいこれがいるんですね、今。なんかね、来てますね、このデッキ。まあ、これ多分コウモリで受けられる。ああ、そう、回ってないか。バルキリー。で、そう、この多分、マジアチャの高回転のやつが流行ってるんですけど、それに対してぼちぼち強いんではないでしょうかね、このデッキが。ホバリングがね、すげえいい味出してるんですよ。僕、ホバリング好きなんですけど、なんか、鬱陶しいじゃないですか。こういう鬱陶しいカードがすごい好きなんですけど、防衛うまいっすね。これ、カウンター来たら、まあ、オーブン置いて、これ1個下でよかったな。マジアチャで壊されちゃうっすね、結局。もったいない。もったいない。で、これ、ウッドされるけど、スケラにウッドしたから多分ない。OK? はい。まあ、というわけで、まあ、ホバリングがいい味を出してるものの、結局、コウモリとか、まあ、マジアチャとか、高回転で、処理をされてしまうので、まあ、難しいところではありますけど、まあ、ちまちまね、ダメージ入れていきたいですね。相手もディガー削りなんで、守れないと思ったら、無理に守らずに、許容してね、カウンターにつなげられるといいかなと思います。ここ一回何も出さなくていいですね。一回我慢で、スケフリしちゃいたいけど、まあ、どうせ何でも受けられると思うので、一回、街の、そう、このホバがね、うざいのよ、マジで。わかる？で、多分、ベビーもうざいのよ。これちょっとオーブンで。そう、このベビーミラーとかね、すると、相手マジアチャとコウモリしかないんでね、このベビーがマジでね、うざいんですよね。そう。これ。これを、まあ、このね、ミラーどこで使うのって言ったら、まあ、この相手にはね、まあ、対空が少ない相手には、ベビドラとか、ホバリングとかを、ミラーするとね、相手受けがきつくて、そう、こういうね、ダメージが積み重なります。ですので、いいかなと思います。逆に、まあ、陸系が結構きつかったりしたら、まあ、ゴブリンとか、まあ、オーブンとかをたくさんミラーするっていうのもありですね。相手のスペル次第ですけども、はい。というところで、ここね、一回ちょ、生き残らしたいっすね、あれを。と思ったけど、コウモリ蓋が来るかな。ここ一回ゴブリンでディガー受けて、このゴブリンもね、最近ちょっと使用率増えてて、いい味出してます。やばい、くしゃみが出る。一回我慢。で、ここもスケル打っちゃいたいっすね。ベビードラが多分きついので、まあ、バルキリーで受けて、下にコウモリかな。だと思うんですけど、コウモリが来た瞬間にパキりたかったけど、来ないけどパキる。よいしょ。こうマジアチャ一回許容して、こう後ろに行ったらベビーが2発ぐらい。よいしょ。ちょっと怖いですけども、よいしょ。まあ大丈夫でしょう。ウォールブレイカー一回無視しても、1400は削られませんので、そうですね。ここで、まあ無理に守らずに、許容してね、もう守れませんので、許容して、よいしょ。で、もうこのね、空の、マウントと言いますか、空マウントってよく、聞くと思うんですけど、まあ、言ったら、空に攻撃できるユニットって限られてるんですよね。ですので、相手の限られたその空ユニットを、まあ、積極的に倒して、こっちの空ユニットが残るように意識するっていう、まあ、技と言いますか、戦い方ですね。ですので、僕としては、相手のマジアチャとかコウモリをより積極的に処理するっていう、イメージで、戦うと、勝てるのではないでしょうかというところで、最後ね、おしゃれに、ミラーフリーズで、勝ちという感
もしかしたら折られちゃうっていうのがあるかもしれないんですけど、まあこのデッキね、癖が強いんで、まあどうなるかって、まあね、思うんですけど、意外と今の試合ではオーブンミラーをすることはなかったんですけど、オーブンミラーとかもね、結構相手からしたらうざいです。まあ自分もね、小屋2個とか置かれたらね、さすがにね、うわーめんどくせえってなるんでね。小屋が溜まれば溜まるほど、したら相手はその小屋に対して、ポイズンであったり、ファイヤーボールであったり、ライトニングであったりを割くので、そしたらそれでね、僕の、これ逆サイバルキリスクラでもよかったな、相手ゴッドサイドだから、僕のホバリングであったり、まあ、また小屋とかスケラであったりが生きてくるのではないでしょうか。ですので、まあ、スケルトンラッシュのデッキに、小屋が入ってくることは、まあ、よくありますね。オーブンとかゴブゴブとか。そこにポイズン出して、スケルトンラッシュを刺すってイメージですね。おお、これはフリーズさすがに、防衛でいりますね。じゃないと、この、防衛できなかったね。しかも、これちょっと一回我慢しますね。ここ何も、今ゴブリン出しても、結局殴られてたと思うので、相手もこれこそ0っすね。1、で2ぐらい。これ何も出せないでしょ。あれもザップ使ったんで、今コスト多分1、今1とか。何もない、絶望ですね。これ多分折れましたね。はい、という感じで、まあ今のは、相手の、インドラを、処理して、そしてガゴムレを処理しましたっていうので、相手の対空2枚をね、処理して、僕のホバリングとベビドラが残ってたっていう状況なので、相手はその空を受けるのが、まあ、きついといった、状況をね、作ることができました。ですので、僕としては逆にホバリングとベビドラを、積極的に処理されるか、まあ、いないタイミングで空で攻められると、陸で受けないといけない状況になっちゃうので、まあ、そこまた難しくなるんですけども、よいしょ。これホバリング逆サイの方が良かったかも。まあまあまあ、痛い、やりすぎじゃない？これちょっと、まあまあまあ、気持ち交換みたいなとこありますね。で、スケルトンラッシュ1個取っちゃうと、逆にメンチくなりますからね、これ。まあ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 、ここも守りたいですね。相手ポイズンでしたので、まあ359はポイズン一発で落とせませんので、まあインドラもね、若干厄介なんですよ、これ。マジで。まあ、ベビドラミラーしつつ、インドラも多分相手ないので、まあ、ホグ来たらフリーズで守っちゃうかな、これ。相手ポイズン。あ、そっちに咲いたら、そう、多分、これ残り時間的にポイズン2周が左側間に合わないんですよ。わかりますかね、多分。そう、2周が絶対間に合いませんので、これ守りますね。これで、ね、ホグを一発も入れなければ僕の勝ちっていうので、まあ、時間を見て、相手がスペルを咲いたのを見て、判断ですね、ここ。ここも守ります。まあ、ホグがゴムレフリーズとかかな、最後。うん。で、パッキンしてからの、もう一回パッキンやるんでね。よいしょ、パッキン。フリーズミラーでね、ガゴムレを処理できましたね。はい、という感じで、まあ、使い方は難しいものの、まあ、ミラーがあることによって、よりね、応用が効くといいますか、結構、いいデッキかなと。思います。まあ、とりあえずオーブン置いて立ち向いて、そう、久しぶりに、最近アイスを食べたんですよね。マジで、アイス。今、寒くなってきてるんですけど、まあ、冬でもアイスって結局食べるじゃないですか。ね。っていうので、久しぶりにアイスを食ったんですけど、まあ、何を食べたって言いますと、ピノですね。ピノを、食べたんですよ。ピノ。6個入りの、たまに、まあ、チョコで覆われてて、中にバニラのアイスが入ってるみたいなやつなんですけど、これがね、また、鬼うまかったっすね。久しぶり、マジ、アイスを、まあ、食わないわけではないんですけど、マジで一人暮らししてると、アイス別に買わないんですよね。別に、わざわざ。なんで、めっちゃ久しぶりに食べたんですけど、マジ、アホみたいにうまかったっすね。そう、なんで、今ちょっとね、ピノにはまりました。はい。まあ、それっきり一回も食べてないんですけどね。よいしょ。しかも、枯渇っていう、ちょっとこのデッキ、ニコスのスペルないんで、結構きついんですよね。はい。そう。まあ、寒くなるのは寒くなりますけどね。結局、アイスって冬に食ってもうまいみたいなとこありますからね。うわ、これちょっとすげえ厄介だわ。これ上で止めて、まあ、タワーでね、頑張って処理してもらって、このホバリングいらなかったかな。でも、このタイムホバが、相手からしたらホバリングがすごい、なんで相手からしたら、普通に考えたらホバリングがきついんですよね。ホバリングがきついはずなのに、枯渇って。枯渇ってホバリングがきついんですよ。ロケットだから、普通はね。でもこの人は普通じゃなかった。ファイボだった。なんと。
なんとファイアボだったっていうので、どうしようかな。まあ、オーブン後ろにも置けるっていうのが逆にメリットですね。相手が、ファイアボですので。まあですけども、きついよねっていう。これゴブリンで処理したいですね。まあ、ウッドされる、うえ怖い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 。待って。まあまあまあ。左側はそんなダメージ受けてませんので若干許容できるでしょ。あ、しかも、あれだ。プリンセス、ん？なんかがアイスピ。アウト、あ、プリンスがないんだ。アウトロか。あれがないんだ、アウトロ。じゃねえ、何言ってんだ。アウトロがないんだ。アウトロの枠があれになってますね。プリンスに。うわ、バリキリあんま避けたくねえ。うわ、すげえ厄介。いや、これチャンスですね、ちょっと。あの、相手もファイアボール咲きましたし、こうバルキリーもベビーもいるので、アウトローの位置を出しにくい。オッケーオッケー。で、これもパッキンしちゃいますね。ギャングないのかな、もしかしたら。あったけども、いいよ。これもう一回パッキンフリーズしちゃいたいレベル。オッケー、落とした。問題最後の防衛ですね。これフリーズからの上にバルキリー。おしゃれじゃね、これ。うい、え？鬼うまくないこれ。今見ました。はい、完璧でしたね。相手もまさかのっていう判断で、まあこれね、多分枯渇さんきついと思います。なぜならウッド系とかニコスのスペルがないから。まあなんですけど、まあ戦えないこともないよねっていうので、はい、まあ本日はね、まあこんな感じかなと思います。ピノね、マジであのたまに星とかハートとかいろいろ入ったんですよ。まあそれがね、ちょっと楽しみみたいなねこともありますよね。はい、というわけで皆さんもぜひね、あのピノ食べたことない方はさすがにいないと思うんですけど、食べたことねえな俺と思った方はね、ぜひ食べてみてください。ということで、あのこちらねぜひ使ってみてください。よければチャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いします。ではお疲れ様でした。